冬野菜の代表選手、小松菜の美容効果と簡単レシピをご紹介します。小松菜はシャキシャキとした歯ごたえとみずみずしさが特徴で、アクが少なくスムージーに入れるのもグッド。ほうれん草と味や栄養で比較されることが多いですが、小松菜の方が美容に良いとされる成分もたくさん詰まっている優れものの野菜です。美肌成分プロリンが豊富。小松菜は栄養豊富な黄緑色野菜で、栄養価の高さは野菜の中でもトップクラス。天然のマルチサプリとも呼ばれます。ビタミン類、ベータカロテン、鉄分、カルシウムが多く含まれているので、美肌作りやアンチエイジング効果が期待できます。そしてもう一つ注目したいのがプロリン。アミノ酸の一種で、美肌には欠かせないコラーゲンの主要成分です。ベータカロテンやビタミン C との相乗効果でお肌のプルプル感を出します。小松菜に含まれる様々な成分の相乗効果で高い美肌効果が期待できるのです。小松菜と豚とエリンギの炒め物レシピを紹介。小松菜を使う料理というと、おひたしや煮浸しは思い浮かべることが多いでしょう。小松菜はアクがないので、茹でずにそのまま炒めても美味しいです。炒めると中国野菜のような香りがします。中華炒めにもぴったりです。今回は塩昆布で味付けをするので、旨味が出てさらに美味しくなります。ご飯のおかずにも、お酒のおつまみにもなる一品。材料2人分、小松菜1/2葉、豚バラ薄切り肉 100g、 エリンギ1本、ごま油大さじ1、塩昆布適量、胡椒適量。作り方。1、小松菜は根元を少し切り落として食べやすい長さに切る。2、エリンギは石突きを切り落としてから食べやすい大きさに切る。3、フライパンにごま油を引き、食べやすい長さに切った豚バラ肉を炒め、2を加えてさらに炒める。4、1を根元の方から順に加えて炒め、塩昆布、胡椒で味を整える。塩昆布は使うものによって塩分が違うので、様子を見ながら加えてください。塩昆布がない場合は、塩、醤油で味付けをしてください。エリンギの代わりに、しめじや椎茸でも美味しくできます。ぜひお試しください。